いただきます。どうもパンケーキこと岸井亮太と申します。皆さんナマステかニーハオどっち派ですか？僕はね、こんにちは。ってことで今回はダイナモローラーのギアについてちょっと話していこうかなと思います。最近使ってるギアなんですけど、これですね。このギア、ダイナモローラーっていうのはちょっとね、インクの消費量がちょっと激しい武器なので、まあ、メインインクは 0.4 もしくは 1.1 くらいは、まあ、積みたいかなと。まあ、必須っていうか、まあ、インク管理がめちゃくちゃ上手いなら大丈夫なんですけど、まあ、1.1 は僕の中では結構必須ですね。ちなみにこれは本当に僕が戦いやすいギアっていうだけなので、まあ、本当に参考にしてくれるのはありがたいんですけど、自分には合わないっていう人も全然いると思いますので、まあ、自分の中で動きやすいギアっていうのを見つけてくれたらいいんですけど、まあ、こういうギア編成もあるよっていう、やつです。最近結構ね、ダイナモローラー、パンケーキさんの動画見て使ってますって言ってくれる人が多いので、まあ、せっかくなんで、ちょっと僕のギアについてとか、動きについて話していこうかなと思いまして。で、カムバックなんですけど、このね、カムバックがね、すごいんですよ。カムバックって、死んだ後、生き返った後20秒間、かな ?20 秒間だっけ ?20 秒間の間、能力がね、それぞれ、いろんな能力が、ギア1個分、メイン1個分アップするんですよ。インク回復力アップ、メインインク効率、サブインク効率、イカダッシュ速度、人移動速度、スペシャル増加量アップということで、こんだけの能力がね、20秒間メイン1個分も強化されるんですよ。これはね、つけておくとかなりいいですね。これをつけておくおかげで、僕結構、ゴリゴリに、勇気出してね、戦いに行けるようになりました。死んでも、死んだ後、そっからのね、巻き返しが早くできるから、死んでさらにパワーアップして帰ってこれる。これはかなりね、使いやすいギアですね。で、あとは、ステルスジャンプは前線に、まあ、こっちのギアと使い分けているんですけど、ヤグラとか、ホコとか、まあ、アサリとかで、なんだろうな、自分が押して、いけてるときに、自分チームが押してるときに、その前線に早く復帰して、さらに、自分も加わる、前線に加わることができるので、このステルスジャンプっていうのを積んだりしてるんですけど、まあ、エリアとかのときは、そのまま打開、自分が死んで、打開ってすぐ打開っていうのが多いので、まあ、こっちにして、スペシャルが、減らないように 0.1 スペシャル減少量積んでみたり、で、あとカムバックがあるので、スペシャル増加量が1アップするということで、これでね、すぐスペシャルが溜まるので、打開の時は、もう歩きで、ジャンプせず歩きで行ったり、っていう感じですね。で、余ったところに、メイン性能がだいぶ強い。もう体感なんですけど、やれる射程が全然違いますね。本当に。もし、メイン性能積んでない人がいたら、ぜひ積んでみて欲しいんですけど、全然違うんで、マジで積んでみてください。で、まあ、これちょっとメイン性能積みすぎかなって思う人は、そんなにいらないなって人は、他にも、スーパージャンプ時間短縮とか、イカ速度とかね、0.1 積むだけでも強いギアがありますので、そっちを積んでみてもいいんじゃないかなと思います。それでは、ガチマッチやっていきましょう。ほい、ガンガズ野外の学童ガチアサリやっていきましょう。もう本当に結構前まで使ってたギアはもうなんかメインクとメイン性能ガンズイみたいなギアだったね。脳筋ギアだったんだけど、最近ちょっとね、このギアにしてから、ダイナモの、で、2900乗った人のね、ギアを参考にしてみたんですけど、かなりね、動きやすいですね。痛えな。動きやすいって言った直後にやられたんだけど。
この後ね、いろんな能力がアップしてるので、速い、イカ速度が。いやー、論外ですか。このカーボンの、ロボムラッシュがやばいな。はい、一個入れられちまうけど、これはまあ、全然、ナイス。ナイス。さあ、相手2枚落ち。盤面整えていきたい。さあ、スペシャルも溜まって、あー、避けると思ったら、避けなかった。さあ、アシャリがちょっと取りに行けない位置にあるな。来たー。これ上に上がってくるんだ、アシャリ。これもう一人なんか来てますね。まあ、アサリは積極的に集めて、味方が作ってくれた。ここいますね。まあ、やって。アサリは積極的に作っていきたい。さあ、2枚やって、これは運が良かった。これは一気に詰めたいところですが、多分潜伏いいだろうな。いるね。味方が1個を持っていってくれた。いやー、あそこ一番警戒しなきゃいけないとこだったんだけどな。もったいないね。僕はあそこで、一回警戒して進まなきゃいけないんだけど、一緒になって行っちゃったから。いや、うまい。さあ、一回ちょっと相手のターンになるので、ここはあんまり頑張りすぎないように。はい。やって、ロングが来てるんだよな。危ねえ。ナイス？いい防衛。これは寿司やりたい。やっていく。カーボンか？やれたのはカーボンでした。ロング削ってるぞ。何枚か削ってはいるんだけど、いやー、カーボンうまいね。今の前に投げてよかったら、カーボンが真下に降りてくると思っちゃったんだよな。今のナイスさんは投げる位置を間違えてましたね、僕。カーボンがあそこにいる。さあ、一旦落ち着いて、これカーボン、で、相手に守ってるので、ちょっと前線上げたい。いじめなんか、わーっと、ブラスター。相手にちょっとイカスピアを吐かれてしまって、やれなかったな、ケルビン。ケルビンやれたらよかったんだけど。左で一人やられてますね。おっと。これはやられちゃうなー、ごめん。いやー、ここでリードされたの痛いな。ケルビンどこだ？ちょっと1カウントだから、焦らず行きたいけど。やーん。それ入れれたら勝ちなんだけどな。おーっと、やられてしまう。いやーん、これは僕判断ミスったか。くっそ。
判断ミスったっぽいなぁ。最後、ナイス玉。あそこ、ナイス玉じゃなくて、普通にメインでロング見に行った方が良かったのかなぁ。多分。いやぁ、判断ミスってしまったなぁ。ひぃほい、ガンガジャガンクとガチアサリやっていきましょう。ちょっとあんまり、ステジャンで飛ぶタイミングがなかったので、ステジャンを切ってきました。さあ、相手にもダイナミますね。ダイナモがステジャン積んでますね。さあ、ダイナモをやって、ナイスでした。あ、外しちゃった。ごめん。削ったいか。やって、相手 X もいるからな。ちょっとめんどくさいですね、あれは。ナイス、X やってくれた。あとダイナモだけ。ナイス、ダイナモやってくれた。さあ、ここのアサリは持っていって、もうやって、こう一個入れといて、ナイスので敵を蹴散らすと。で、全部入れる。OKOKOK。結構進めますね。で、ビーコン立ててくれてるので、これはビーコンを、ふんだんに使っていきましょう。贅沢に。で、右に一人いますね。センサーありがたいな。おっと、これは、ごめん。X の強いところだな、今の。さあ、これ一個入れられちゃうかな。カウント差は結構あるので、落ち着いて。今やって。X やって、ダイナモは？ダイナモ下がった？ダイナモ下がってる？ゴールドがいる。こっち回ってくるかな？回ってこない。あとダイナモ。やれないか。これはちょっとナイスを吐かせてもらう。大丈夫かな？ナイス。とりあえず1枚やって、ナモがどっかに来てんだよな。ナモ向こうか。近い一人来そう。あ。あ！ごめんなさい！ごめんなさい！戻ってきた。ナイス。こいつ見せていいかな。入れて、いやー、あと6カウント、あと2つ、あと2つ入れるかな。あと1個、あと1個がない。ここならセダンなくても取れますね。ここにダイナモが潜伏してる。動きが速くなってるので、うわー、ローラーがいたー。さあ、左から、おしんさんが抜けている。パブロのおしんさんが抜けている。さあ、ナイスターは止まったけど、ちょっとタイミングがないかなー。ええー、嘘！マジか今の！タイミング悪かった、ごめん。申し訳ない。ナイス、ナイス、オルダン。いやー、今のちょっと、防衛甘かったな、僕。残り41秒。
いや、普通にまだまだリードされちゃうカウントだから。やれないか。ダイナマやって、あれ冷たいな。このエクスやりたい。おら！地の果てまで追いかけていく。さあ、これはナイスを吐いて時間稼いで、ちょっとやれないか。ナイスー。オッケー。というわけで、今回は、ダイナモのギアについて、ちょっと、紹介して、まあちょっと僕のガチマッチっていうか、アサリの立ち回りもちょっと、お見せしてみたんですけど、まあちょっと1試合目、負けてしまったので、なんか、ちょっと、説得力がないんですけど、ちょうど2400でね、キリがいいということで、ごちそうさまでした。ありがとうございました。参考になれば嬉しいです。それではまたね、バイバイ。